皆さん、一人でいる朝の時間が最も危険だという事実、ご存知でしたか？実際に心筋梗塞との卒中患者の 40% 以上が午前6時から10と気の間に発生しています。特に目覚めた直後の2時間が最も危険な時間帯です。しかし今日の動画でご紹介する、たった5つの朝のルーティンを実践していただければ、皆さんの血管年齢を10年若くすることができます。今日は、なぜ朝が危険なのか、そして10分だけ投資すれば血管を守ることができる科学的に検証された方法をお伝えします。最後までご一緒ください。まず、なぜ朝の時間が血管に危険なのかから理解していただく必要があります。目覚めると私たちの体は活動モードに切り替わります。この時交感神経が活性化し、血圧が普段より20から 30mmHg も急激に上昇します。特に高血圧のある方は、この変化がさらに劇的です。まるで眠っていたエンジンを急にフル稼働させるようなものです。この瞬間、血管壁に大きな圧力がかかります。2つ目は、夜の間に水を飲まないため血液がドロドロになります。医学用語では血液粘度の増加と言いますが、簡単に言えば血液が蜂蜜のように濃くなるという意味です。このようにドロドロした血液は血管の中を流れにくく、特に狭くなった血管があれば詰まるリスクが高まります。3つ目、朝にはストレスホルモンであるコルチゾールが最も多く分泌されます。このホルモンは私たちを目覚めさせ活動させますが、同時に血圧を上げ血糖値を高める作用もあります。まさにこのような理由で、朝6時から10時の間、特に起床後1から2時間が心血管事故のゴールデンタイムであり危険タイムとなるわけです。しかしあまり心配しないでください。この危険な時間を安全に過ごす方法があります。その前にまず、多くの方が何気なくしている朝の間違いから確認してみましょう。もしかしてこんな習慣、皆さんもお持ちではありませんか？多くの方が目覚めるとすぐコーヒーを探されます。しかし空腹でコーヒーを飲むと胃酸の分泌を刺激し、カフェインが血圧をさらに上げます。すでに高まった朝の血圧に油を注ぐようなものです。2つ目、朝に水を飲まないことです。夜通し6から8時間、水を一滴も飲んでいません。汗でも水分が失われています。この状態で活動を始めるとドロドロの血液が血管をさらに苦しめます。3つ目、アラームの音に驚いて飛び起きる習慣です。このように急激に姿勢を変えると脳へ行く血液供給が瞬間的に不足してめまいが起き、ひどい場合は転倒の危険もあります。4つ目、暖かい寝室から冷たいトイレへ急に移動することです。特に冬場、この温度差は血管を急激に収縮させ血圧を20から 30mmHg 以上上昇させることがあります。5つ目、食欲がないと朝食を抜くことです。空腹時間が長くなると血糖値が不安定になり、昼食で過食してしまい血糖値が急激に上下します。このような血糖値のジェットコースターは血管損傷を加速させます。最後に、目覚めてすぐスマートフォンでニュースやメッセージを確認する習慣です。否定的なニュースやストレスを受けるメッセージはコルチゾールをさらに分泌させ血圧を追加で上昇させます。このような小さな習慣が積み重なって血管を早く老化させます。しかし今日から私がお伝えする5つのことだけ実践すれば、これらすべての危険から逃れることができます。さあ、これから本格的に皆さんの血管を若くする朝のルーティンをお伝えします。一つ一つがすべて科学的に検証された方法です。最初のルーティンは、目覚めて最初にすべきこと、それは温かい水をいっぱい飲むことです。夜の間にドロドロになった血液を薄くする最も簡単で効果的な方法です。実際に2根のある研究では、朝に水 500ml を飲んだグループが血液粘度が平均に 13% 減少したという結果が出ました。また温かい水は胃腸を優しく目覚めさせ、腸の運動を活性化して排便活動も助けます。重要なのは温度と速度です。熱すぎる水は食道を刺激することがあり、急いで飲みすぎると胃に負担をかけます。
温度は40から50度程度、熱くなく温かい程度が良いです。量は200から300ml、紙コップ1から 1.5 杯程度で十分です。5から10分かけてゆっくり飲むことが重要です。コツを一つお伝えすると、前日の夜に保温ボトルに温かい水を準備しておいてください。朝起きてすぐ飲めて便利です。特に冬場はさらに良いです。レモンを一切れ入れるとビタミン C も補給でき、爽やかな味でさらに楽しく飲むことができます。2つ目はベッドに座ってできるふくらはぎのポンピングストレッチです。ふくらはぎは第二の心臓と呼ばれます。なぜなら足に集まった血液を心臓へ再びポンプで押し上げる役割をするからです。夜通し横になっていると足に血液が溜まっています。朝にふくらはぎの筋肉を動かしてあげるとこの溜まった血液が循環し始め、全身の血液循環が滑らかに活性化されます。ソウル大学病院の研究チームの発表によると、朝のふくらはぎ運動を3分するだけで下肢静脈循環が平均 35% 改善されるそうです。まずベッドの端に快適に座ってください。背筋を伸ばし足は床につくようにします。かかとは床に固定し、つま先だけを上下に動かします。まるで車のアクセルを踏むように。1、2、3。ゆっくり20回やってください。今度は足首を時計回りに大きく10回、半時計回りに10回回します。ふくらはぎが少し引っ張られる感じがあれば正確にできています。最後につま先を体の方へ引いてふくらはぎをしっかり伸ばしに10秒キープします。もしバランスが不安定な場合はベッドの横の壁や家具を掴んでやっても大丈夫です。安全が最も重要です。注意していただきたいのは飛び起きないことです。この運動をした後も30秒ほど座って呼吸を整えてからゆっくり立ち上がってください。3つ目のルーティンは朝の日光を5分間浴びることです。日光は単なる明るさの問題ではありません。私たちの目に入った光は脳の未交差上核という部位を刺激し、今は昼だという信号を送ります。この信号を受けるとストレスホルモンであるコルチゾールが適切に調整され、幸せホルモンであるセロトニンが分泌されます。セロトニンは血管を弛緩させ血圧を安定化させる作用があります。さらに日光は血管の健康に必須のビタミン D の合成を開始させます。ビタミン D が不足すると血管の弾力性が落ち血圧が高くなるという研究結果が多くあります。方法はとても簡単です。窓を開けて日光を5分だけ浴びてください。天気が良ければベランダや庭に出ても良いです。可能であれば短くても家の前を歩くのも良いです。起床後30分以内に行うのがよく、5から10分程度で十分です。日光が目に直接入る必要があるのでサングラスは外した方が良いです。この時先ほど学んだふくらはぎのストレッチをもう一度やっていただければさらに効果的です。日光も浴びて血液循環もさらに促進される一石二鳥の効果です。冬や曇りの日は室内照明を最大限明るくつけておいてください。完璧ではありませんがある程度生体リズムの調整に役立ちます。4つ目は正しい朝食です。何を食べるかが皆さんの血管の年齢を決定します。朝食をとると空腹による血糖値の急上昇を防ぐことができます。特にタンパク質と食物繊維は消化がゆっくり進むため血糖値を安定的に維持させ、血管の炎症を減らします。アメリカのハーバード大学の研究によると、タンパク質と食物繊維が豊富な朝食をとる人が心血管疾患のリスクが26% 低かったそうです。逆に朝食を抜いたりパンと炭水化物だけ食べると血糖値が急上昇してから急降下し血管壁を損傷させます。難しく考えないでください。複雑な料理ではありません。タンパク質は茹で卵1から2個、豆腐半丁、無糖切りシャヨーグルト1カップ、サーモン。またはサバの小片の中から1つを選べばよいです。食物繊維はオーツ麦、雑穀ご飯半膳、ミニトマト5から6個、リンゴ半分、ブロッコリー。またはほうれん草1つ紙の中から2つを選べばよいです。例を挙げてみましょう。最初の例は雑穀ご飯半膳に豆腐半丁、ミニトマトとキムチを添えるものです。2つ目はオートミール2リリシャヨーグルト、
リンゴのスライス、ナッツ1つ紙を入れる組み合わせです。3つ目は茹で卵2個にさつまいも半分、ブロッコリーを一緒に食べるものです。このような組み合わせで十分です。準備時間も10分あれば大丈夫です。前日の夜に卵を茹でておいたり、さつまいもを蒸しておけば朝がずっと楽になります。オーツ麦も水に浸しておけば朝すぐに調理できます。避けるべきものもあります。白いパンや甘いパン類、インスタントシリアル、フルーツジュースは繊維質なしに糖分だけ高いのでよくありません。空腹時のコーヒーも避けるべきです。最後の5つ目は多くの方が見過ごしがちですが、本当に重要なルーティンです。それは感情を安定させる1分間のルーティンです。ストレスと不安は直接的に血圧を上げ血管を収縮させます。特に朝に否定的なニュースを見たり心配事を思い浮かべるとコルチゾールとアドレナリンが爆発的に分泌されます。アメリカ心臓協会の研究によると、朝に瞑想や感謝日記を書いたグループがそうでないグループより血圧が平均 7mmHg 低く、心血管事故のリスクが 30% 減少したそうです。2つの方法の内楽な方を選んでください。1つ目は感謝の記録です。小さなノートをベッドの横に置き、目覚めてすぐ感謝することを3つ書きます。例えば今日も健康に目覚めた。窓の外から鳥の声が聞こえる。温かい水を飲めるといったことです。このような単純なことでも十分です。脳がポジティブモードに切り替わりストレスホルモンが減ります。2つ目は簡単な呼吸法をやってみることです。4秒間鼻から息を吸い込み、7秒間息を止めて、8秒間口からゆっくり吐き出します。これを3から4回繰り返せばよいです。この呼吸法は副交感神経を活性化させ心拍数を下げ血圧を安定させます。最初はカウントが正確でなくても大丈夫です。ゆっくり、深く呼吸すること自体が重要です。そして必ず覚えてください。朝のルーティンを終えるまではスマートフォンを見ないでください。ニュースとメッセージはルーティンの後に確認しても遅くありません。さあ、これから整理してみましょう。5つのルーティンを時間順にもう一度見てみます。午前6時に起床したら温かい水を一杯ゆっくり飲むのに2分ほどかかります。その次にベッドに座ってふくらはぎのポンピングストレッチを3分間行います。そして窓際で日光を浴びながら深呼吸を2分ほどします。続いて簡単な朝食を準備して食べるのに10分ほどかかります。最後に感謝の記録や呼吸法で心を落ち着けるのに1分あれば十分です。総所要時間はたった10から15分です。これらのルーティンをすべて合わせても15本もかかりません。1日に14時間のうちたった15分だけ投資すれば、皆さんの血管が10年は輝えることができます。私からもう一つコツをお伝えします。この5つを紙に大きく書いて寝室やトイレに貼っておいてください。最初の2週間は意識的に確認しながら実践し、その後は自然に体に染み込みます。研究によると新しい習慣が自動化されるには平均66日かかるそうです。2ヶ月だけ続けてみてください。そうすればこのルーティンが皆さんの一部になっているでしょう。皆さん、血管年齢は数字ではありません。皆さんが毎朝どんな選択をするかにかかっています。明日の朝、目覚めたら今日学んだことを一つずつ実践してみてください。最初は不慣れで面倒かもしれません。しかしたった1週間やってみてください。体が軽くなり、血圧が安定するのを感じるでしょう。皆さんの血管年齢は皆さんの朝が決めます。今日の動画がお役に立ちましたら、忘れずに保存ボタンをしっかり押してください。明日の朝また見ながら実践できるように。そして周りに健康が心配な方がいらっしゃったら、この動画をぜひ共有してください。皆さんの小さな関心が誰かの命を守ることができます。次の動画では血管をきれいにするスーパーフード TOP5 をお伝えします。家にある平凡な食材で血管をきれいにする方法、楽しみにしていてください。今日も健康に一日お過ごしください。そして明日の朝、健康にお会いしましょう。ありがとうございました。